أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ومثل الذين ينفقون أموالهم ابتغاء مرضات الله وتثبيتا من أنفسهم كمثل جنة بربوة أصابها وابل فآتت أكلها ضعفين وإن لم يصبها وابل فطل والله بما تعملون بصير. इस आयत का तर्जुमा ये है। この説の翻訳は次の通りです。また、アッラーの喜びを求めて、かつ、己自身を強めようとして、自分の富を費やす人々を例えれば、丘の上の果樹園のようである。そこに大雨が降れば、その果実の収穫は2倍となる。しかし、もし大雨がそこに降らなければ、霧雨でもこと足りる。したがって、アッラーはあなたたちの所業を承認したまう。この説で神は、信者たちが神の喜びを求める意志を持って、神の道にかけて費やすことを描写しています。つまり、これらの人々が神の道にかけて費やす目的は、まず第一に、アッラーの命令に従い、その道に費やした結果、アッラーの喜びと満悦さを得るためであり、そして第二に、自分の民族及び自分のミッションを強めるためであります。この時代にイスラム教の教えや説教を広める責任がハズラト・マシーヘ・マウドに義務付けられているので、彼の信奉者たちもまた、ハズラト・マシーヘ・マウドの使命を遂行するために命、富と時間を犠牲にする義務があります。すべての時代やすべての民族に使わされた預言者たちは自分の信奉者たちに金銭的な犠牲を促してきたのです。そしてまた、ハズラト・マシーヘ・マウドもあなたたちが宗教に奉仕するため、かつ宗教の道にかけて自分の富の一部を施すべきだと言ったのです。そうすれば、真の信仰心が明らかになるのです。そしてまた、信者たちは確かに宗教のために犠牲を払いますが、これらの犠牲の目的は誰かに恩を着せることではなく、むしろそれには何かの欲望があるとしたら、それはどうかして私たちは自分の神の満足さを得られ、私たち自身が強化され、私たちの信念と確信が強められ、私たちの民族が発展し、私たちが自分の富を通しても弱い人々を強めることができ、私たちは自分が現代のイマーム及び聖預言者の真実なしもべに忠誠の誓いを立てた目的に達成することができるということなのです。したがって、そのような人々は
私欲的な考えを超えて考え、彼らの魂は彼らが犠牲を通して神の喜びを得ることに彼らの注意を引くのです。ですから、彼らは犠牲の高い水準に達成し、あるいは達成しようとします。したがって、神もそのような人々よりの犠牲を受け入れ、彼らに自分の恩寵を授けます。神が私たちの心の状態を知り、私たちの意図を知っておられるので、彼は誰かが小さな犠牲を払ったか、それとも大きいか、大きな金額を施したか、それとも少額なのかを見ていなく、むしろ神はその意図に応じて報いるのです。ですから神はこの説で、費やす人々の例が2種類であると述べたのです。一つはワビル、つまり濃い雫の大雨であり、そしてもう一つはタル、つまり霧雨が降るような弱い雨、または梅雨であります。より裕福な人は宗教のために非常に多く費やしており、または費やすことができますが、貧しい人はその人が金銭的な犠牲において前進し、お金持ちであるので、多額を施して神の喜びを得て、彼の近しいものになり、それともなろうとしているが、私はわずかのお金を持っているので、私はどうして彼に匹敵することができるかというように考え、そのように思い焦がれる可能性があります。ですから、神は雨や霧雨が肥沃な土地にとって役立つことと同様に、裕福な人の小さな犠牲はタル、つまり梅雨のようであると述べています。そしてまた、その少額の犠牲もまた、果実を実らせるのに役立たないわけではありません。犠牲に対して報いるのは神であり、すべての諸行を実らせるものも神であり、そして神があなたたちの状況とあなたたちの意図を知っておられるので、彼はあなたたちよりのわずかな犠牲も2倍にして、むしろそれ以上に実らせることができます。聖預言者はかつて、今日は1デルハムが10万デルハムに対して勝っていると言ったことがあります。サハバは聖なる預言者よ、それはどういうことですかと申し上げました。聖なる彼はこう答えました。ある人は2ディルハムを持っていたが、彼はその1ディルハムを犠牲しました。そしてもう一人が数えきれないほどの富と財産を持っていて、彼はその中から10万ディルハムを犠牲しましたが、彼の10万ディルハムの犠牲が彼の財産に比べて非常に少なかったのだと、従って神は意図に従って報い入り、状況によって行われたその諸行を実らせてくれるのです。貧しい人々も安心させたのです。つまり、あなたたちのわずかな犠牲が無価値なものであると考えるべきではなく、むしろこれらの小さな犠牲でさえ、あなたたちの信仰心を強めているだけでなく、ジャマートを強化させる手段にもなっています。したがって、真の精神をもって神の道にかけて施された犠牲のみが神よりの恩寵を引き寄せるのです。神は私たちのすべての所業を見ています。ですから、私たちが行うすべての諸行が神の喜びのために行われるというこの目標を私たちは常に目の前に置くべきです。このような考えを持っている場合のみ、人は神よりの恩寵を実際に受け継ぐことができます。ハズラト・ムシーヘ・マウドの時代では、彼を受け入れたほとんどの人々は貧しいものでしたが、犠牲を払うことにおいて非常に前進していたので、ハズラト・ムシーヘ・マウドはある時に彼らを称賛しながら次のように述べています。私たちのジャマートの何百もの人々がかろうじて民を服で覆うことができるのを私は見ています。彼らは巻物やパジャマでも簡単に手に入れることができず、どんな財産も持っていないが、彼らによってしばしば示され、または彼らの顔によって
その印が現れる彼らの限りない献身さ、忠誠や愛と忠実さを見て、心が奇妙な驚嘆と驚きに満ちてしまうのです。彼らはそのような強い信仰心を持ち、真の確信があり、非常に献身で忠実なので、もし世俗的な陥落を愛するこれらの富やお金の奴隷たちがそのような楽しみを知るならば、その代わりにこれらのすべてを犠牲にする準備ができるでしょう。そしてまた別の箇所で彼はこう述べています。私たちはこのジャマートが忠誠と愛の面で非常に際立って進歩したことを見ています。時々ジャマートによる忠誠心、愛と信仰の精神を見て、私たち自身も驚いたり不思議に思ったりし、それどころか敵さえ驚くことがあります。したがって私たちは今日でもハズラト・マシーヘ・マウドのジャマートによる忠誠心と献身及び信仰への精神の並外れた水準の行動的な例を見ています。それどころか、信参者たちでさえ、献身と忠誠心において非常に進歩しており、彼らはしばらくの間だけ訓練を受けたのに、この短い間に彼らがそれほど進歩したことが驚くべきなのです。しかし、聖預言者の真のしもべへの彼らの愛の関係及びヒラファトへの献身と忠誠の水準はそのようなものなので、ハズラト・ムシヘ・マウドが述べたように、彼らの中にこのような変化を引き起こしたのが何であろうかと敵さえも驚いています。これは確かに神よりの恩寵であり、神が彼らの善良な性質と従順を見て、それを彼らにもたらしたのです。この善良な性格と良い性質及び忠誠の誓いを真に遵守すること、並びに当時のカリフとの忠実な関係が彼らの人々の言葉と行動によって表明されています。全世界が物質的な陥落に没頭している現代に、これらの人々は神の喜びを得るためにお互いに競い合って金銭的な犠牲を払っています。なぜならば、彼らが神の道にかけて費やすことも神の喜びを得る手段の一つであることを理解したからであります。したがって、ハズラト・マシーヘ・マウドを通して神の約束によって設立されたこのジャマートが弱体化していると今日誰が言えるのですか？このジャマートが繁栄したり進歩したりするためにこそ設立されており、敵がいかなる抗議によってもそれに危害を加えることが決してできません。そして神の恩寵によりこれは繁栄し続けています。金銭的な犠牲に言及しているので、この時点で人々が犠牲を払うことによってどのように自分の信仰心と確信を表明し、そしてアッラーもまたどのように彼らの信仰を強めているかについてのいくつかの実例も提示したいと思っています。アフリカ地域のシエラレオーネの遠隔地に住んでいるある人について、そこの地元の宣教師はこのように述べます。つまり彼が月末にそこを訪問し、あるジャマートでワクフェ・ジャディードについて人々の注意を引きました。つまり人々がモスクにいたとき、彼はこのことに注目させた。したがって、そこのイマームであるシェイク・ウスマンは、自分が集めたチャンダの金額を引き渡してこう言いました。私たちが自分のターゲットに達成し、約束を果たしすることが私たちの心からの願いであるのに、今、何の方法も手段もないので、私たちは自分の約束通りに支払うことができないのだと。とにかく彼らはムアッリムに祈りを指導するように頼んだ。地元の宣教師は述べます。私は祈りを導き、そしてすべての人が大声でアーメンを言いました。
それから私はモーターサイクルに乗って自分のミッションハウスに戻ってきました。彼は言います。私がまだミッションハウスに着いていないうちに、同じイマムから私に電話がかかってきて、彼は私が今あなたに会うためにミッションハウスに行きたいと言いました。私は自分がちょうど今そこを訪れてきたのに、今すぐに電話がかかってきたことに非常に驚きました。その地元のイマムが私のところに来たとき、彼は次のように教えました。つまり私が祈ったことの結果として、間もなく私の親戚の一人がやってきて、自分のポケットに手を入れ、そして10万レオネの金額を私の手に渡し、何かの問題のために祈るように頼んだ。彼は言います。これを見て私はすぐに大きな声でアッラーホアクバルのスローガンを唱え始めました。その人は非常に驚き、あなたはこれがどうしたのですかと言った。私は彼に、私たちがワクフェジュディーのチャンダを約束したが、そのお金が不足していて、私たちが今祈りを終えたばかりですが、神があなたを送ることによって、このお金を私に送ったのだと教えました。そしてそのイマムのシェイク・ウスマンがすぐに来て、そのすべての金額の10万レオネをワクフェジュディーのチャンダとして預けました。その金額は彼らにとって非常に多かったのですが、私たちにとっては非常にわずかなものでした。それを換算してみると 6.5 ポンドしかなりません。しかし、それは彼らにとって非常に大きな犠牲であり、アッラーの恩寵を吸収するものなのです。自分も必要があって何も持っていないのに、入ってきたすべてのお金を自分で持たず、すぐに来て支払ったということが彼らの忠実さのためであります。これらこそは1デルハムが10万デルハムに勝るという例です。神は確かに自分の愛を持って彼らを見ていたでしょう。それからご覧ください。このような犠牲の基準は一箇所だけではなく、男性だけに限らず、女性たちによっても表明されています。チャドという国の宣教師は述べます。ここにも神の恩寵によってジャマートの中に非常に献身な人々がいます。チャドのジャマートの大多数が新参者たちです。女性である一人のメンバーのウンメハニがいて、彼女はワクフェジャディードのために7万フランクを約束しましたが、それを手配することができなかった。彼女が一頭のラクダを持っていたので、彼女はそのラクダを7万で売却して、ワクフェジディの約束金を支払ったし、残された金額も自分で持たず、様々なチャンダに支払いました。同様に、トーゴという国があります。そこのイブラヒムというアハマディが、人々の家畜などを放牧したり、ヤギなどを牧草したりしています。そして、できた収入から彼の視力によれば非常に大きな犠牲を払っています。彼はそこで約束したが、後ほど約束金を支払うことができなかった。近くに川があって、川から砂が運ばれているのです。したがって彼は夜に働き、荷台のトラックに砂を詰めました。そしてそれによってできた収入をワクフェジュディのチャンダとして支払いました。彼がそんな勤勉に努力し、そして大変な努力をなされたのに、彼が自分自身のためにお金を何も保持しなかったのはどうしてでしょうか。それは単なるアッラーのためであり、彼がアッラーの満悦さを得ることを理解しているからです。そしてまた男女や年配の人々に限らず、同じことが青年たちにも当てはまります。ベリーズは中央アメリカの国であり、ここから何千ものマイルも離れています。当時のカリフが今までそこを訪問したことはありません。みんな新参者のアハマディたちですが、考え方は同じです。アフリカの考え方であれ、あるいはアメリカの考え方であれ、またはアルジェリアやアジアのであれ、それは同じ考え方であります。そしてこれこそはハズラト・マシーヘ・マウドによって
もたらされた革命です。出来事は次の通りです。そこの14歳の少年がタリケ・ジャディードのチャンダを支払ったことについて私はここで話しました。したがって人々は彼に多くのめでたいメッセージを送り、カナダの誰かが彼に$200のプレゼントも送りました。つまりあなたがそのような犠牲を払ったので、これは私の方からあなたへのプレゼントであると。さて、その少年の状態をご覧ください。青少年であるが、ここにいるならば、すぐにゲームなどの購入に興味を持つようになります。しかし、彼は私が自分の社会保障カードを作るために$30必要だったので、私は$30を自分で持ったのですが、$170が残ったので、私はそれをチャンダに支払うと言いました。彼は貧しい家族の少年です。彼がそれを自分自身のために保つように言われ主張されたが、彼はそのすべての金額をチャンダとして支払うことを主張しました。これが世俗に対して宗教を優先するということなのです。神はその子供がこの考え方を永遠に持つのを助け、この世俗的な雰囲気からこの子供を守ってくださいますように。同様に、ジャマイカの国からの青年のヤシンさんです。叙述された少年の名前はダニエルでした。そして今言及されている者の名前はヤシンです。彼は長い間失業していて、通りでキャンディーやチョコレートなど小さなものを売って生計を立てていました。しかし、この状態でも彼は自分が金銭的犠牲を払うべきであり、自分がワクフェジャディードのチャンダのために約束しているが、年度が終わりそうなのに自分が何も持っていないことを心配していました。結局彼は12月末のある日の夕方に宣教師に来て、今日私が400ジャマイカドルを稼ぐことができたので、その 25% である100ドルを私はワクフェジャディードのチャンダとしてあなたに支払っていると言った。次に、ある貧しい国のアハマディの献身と忠実さ及び神の喜びを吸収することの並外れた例をご覧ください。人々はこれらの人が無学で貧乏だというのですが、これらの人々は教育を受けた人々よりも宗教を理解しており、心が寛大な人々です。ゲニア・コナクリという国の主任宣教師は述べます。ワクフェジャディードの会計年度の最後の10日間に、ワクフェジャディードの重要性とその祝福について説教し、そして私の過去のさまざまな説教からの抜粋も、ジャマートの人々に提示して、金銭的犠牲について促したり、注目させたりしました。彼は言います。説教が終わった時、一人の貧しい、しかし非常に献身なアハマディであるムーサーさんが自分のポケットに持っていた21万8500ギニアフランクのおそらく全額を取り出してワクフェジャディードのために提供しました。私はあなたが多額を提供し、去年も多額を支払ったのですが、それはどういう理由ですかと尋ねたとき、彼はこう答えました。つまり、一つの心に二つの愛が共存できないというハリファトゥル・マシーの言葉が私の心の中に釘のように突き込まれたのです。人は神を愛することができるか、あるいは富を愛することができます。だからこそ、私は機会があればいつも自分の行動によってそれを表明しようとしています。彼は言います。私の信仰は家のすべての富をアッラーの道にかけて費やすことができるハズラト・アブバカルのようにはなり得ないが、私は自分のポケットにあるすべての富をアッラーの道にかけて費やすことができます。そしてまた、神が私にハズラト・アブバカルのような信仰心を与えることを祈るように頼みます。
そしてまた2番目の主な理由は、私が金銭的犠牲に参加して以来、アッラーは私を信仰心の富で豊かにしてくれたということなのです。私の信仰心も強化し始め、私は自分自身の中に並外れた変化を見出していると、これが多くの学識者たちには見られない考えと理解であります。そしてまた神がどのようにして信仰を強める手段をもたらすかについてのもう一つの出来事があります。ギニア・コナクリという国の献身で裕福なアハマディであるアルハサンさんは次のように語ります。私はチャンダのお金を封筒に入れて自分のテーブルに置いた。彼はビジネスマンです。しかし、忙しかったので、それをミッションに送ることができなかった。突然思い出されたとき、私はそのお金をミッションハウスに送るために自分の運転手に手渡し、そして彼をミッションハウスに送った。つまり、そこに行ってチャンダを支払ってきてくださいと。そして私自身が何かの用事のために出かけました。彼が外出している間に、彼の隣の事務所は火事になり燃えてしまった。彼は言います。私にあなたのオフィスが火事になっているという電話がかかってき始めたので、私はすぐにそこに着いた。彼は言います。私は自分がアッラーのために犠牲も払っているのに、このような可能性があるでしょうかという考えが心の中に浮かべました。しかし、アッラーがどのように彼の信任を遵守したかという神の奇跡をご覧ください。彼は言います。壁が隣のオフィスと一緒になっているにもかかわらず、私のオフィスが完全に無事でした。そしてまた、その時オフィスに会社のたくさんのお金もありました。2つのオフィス、むしろそれらの隣のオフィスも燃えてしまったが、彼のオフィスが安全でした。彼は言います。私はすぐにこれが確かにチャンダの祝福であると考えた。そしてまた同時にこれらの人々は知識もあります。知らないというわけではありません。彼は語ります。私はハズラト・マシヘ・マウドの啓示、つまり、火があなたの奴隷であり、むしろあなたのしもべたちの奴隷であるというものも思い浮かべました。とにかく彼は言います。このようにして神はハズラト・マシヘ・マウドのこのつまらないしもべを危害から守ってくれましたと。それからガンビアのアミールさんは一つの出来事について述べています。彼は私のある地域のあるジャマートのモアレムが次のように語ったと語ります。私たちのジャマートの一員であるサンブーバーさんが私の去年のワクフェジディについての説教を聴取し、新しい年が発表され、いろんな出来事が説明されたとき、彼は500ダラシを支払いました。そして彼は述べます。神が彼にそのような恩寵をもたらしたので、今年彼の作物の収穫が2倍になりました。したがって彼は自分が約束した500ダラシを約束したのです。その約束は500ダラシでしたが、彼は1000ダラシを支払いました。そしてまた述べます。彼が農業による収穫に対して、キビの10束をザカートとして与えたが、今年彼の収穫が多かったので、彼は50束を与えた。そして同様にピーナッツに対してもいくつかの袋、多分2袋をザカートとして与えた。そして彼は述べます。チャンダが定期的であるアハマディたちの収穫が以前より多かったので、非アハマディアである人々でさえこのように語っているのです。つまり、ジャマート・アハマディアには、その人々が神の道にかけて費やすたびに、彼らの作物の収穫が増えるので、何か特別な理由があるはずだと。それからアフリカや一部の貧しい国々のアハマディたちや新参者たちだけに限らず、むしろ信仰心に恵まれた豊かな国々の人々に
よる犠牲の例もあります。ドイツのロエダースハイムというジャマートの宣教師は述べます。人々にチャンダについて促し、チャンダを増やしたり、不足を補ったりするように言われました。そこのジャマートのプレジデントの妻はドイツ人のアハマディであり、非常に献身な人です。彼が私たちはこのジャマートのチャンダも増え、これも良いチャンダを支払う人々のリストに含まれることを望んでいると言ったときに、かなり前からアハマディになっているこのドイツ人の女性は、19,000ユーロを支払いました。そして彼女はこう言いました。私は自分の車を購入するためにこれを持っていたが、私たちのジャマートの名前が当時のカリフの前に来ることにとても興奮しているため、およびアッラーの喜びを得ることができるため、私はこれを提供していると。同様に、同じドイツからのある学生が500ユーロの約束を記録させた。両親は、あなたはどうして500ユーロを支払うことができるかと言ったが、彼はとにかく何とかして支払うと答えました。彼は言います。それが神によってすぐに答えられ、1週間以内に大学から私に電話がかかってきて、私たちが大学から奨学金を授与される40人の学生を選んだので、あなたに1000ユーロの奨学金を送金できるように、あなたの口座番号を送ってくださいと言われた。彼は語ります。神はそれを2倍にして私に与えたのです。次にイギリスからの例もあります。彼は述べます。私たちの一員のバーランベーグさんが言います。ワクフェジャディのターゲットが少し不足していたので、追加支払いをしたが、それでも少し不足していました。最初は彼が議会からサービス料に関して多額のお金を要求された手紙を受けたのです。彼は言います。私はまだそれについて考えていたが、私はワクフェジャディからのメッセージを受け取った。したがって、私は先にワクフェジャディのチャンダを支払いました。そしてその翌日に私は議会から再び手紙を受け取り、彼らは謝罪してこう書きました。つまり私たちがあなたに請求書を送ったのは間違いであり、調整後あなたが私たちに支払うべきではなく、むしろ私たちがあなたに支払う金額があることが分かりましたと。そして彼は言います。この金額は私が支払ったワクフェジャディのチャンダに比べて10倍も多かった。このようにして神は信仰を強めるために時々自らその人に返すこともあります。そしてまた神がすぐに与えることについてのインドからのもう一つの例があります。インスペクターさんは述べます。ワクフェジャディの会計年度の終わりに私は人々に注意させるためにヤドギリヤのジャマートを訪問しました。そこで一人の青年のところに行って、ワクフェジャディのチャンダの支払いについて彼に話したとき、彼はこう答えました。現時点では私のポケットに1500しかなく、それも誰かに支払わなければならず、支払うのが非常に重要ですが、今あなたがワクフェジャディのチャンダを要求したので、私は自分が何をすればいいかを考えています。あなたにチャンダの支払いをする場合、あの人にどうやって支払うことができるでしょうか。そして今すぐにもっとお金を手配することもできないと、彼は言います。とにかく彼は大丈夫だ。私が自分のチャンダを支払うと言って、1500ルピーを支払って去っていった。彼は言います。翌日、私はセクラテリー・ワクフェジャディと一緒に彼に会うために彼の店へ行きました。そこで彼が自分のポケットからお金を取り出して外に置くとお金が山積みになりました。彼はこう言いました。昨日私がチャンダを支払った後、家に来た時、私は以前止められたいくつかの場所からお金を得ました。人々が私のお金を返済しなければなりませんでしたと。したがってこのようにして神が祝福を与えます。そしてまた
裕福な人々ですが、世界の目にはそれほど裕福ではないが、ジャマートの観点からとしてケロライのある人がいます。彼は100万ルピーをチャンダーとして支払いました。彼の妻はキリスト教からアハマディアに改宗し、祈りや礼拝に熱心に関心を持ち、非常に献身な人です。ワシヤツ制度にも関与しています。むしろ夫婦の両方もワシヤツ制度に関与しています。彼は言います。私たちが彼の家を訪れたとき、彼の妻は50万ルピーのチェックを切ってくれた。インスペクターは彼女に向かって、あなたの夫がすでに100万を与えたのに、あなたは再び与えているのだと言いました。そこで、その女性の答えは次のようにありました。つまり私たちに与えられた祝福のすべてがチャンダの祝福によって与えられたので、私たちが何度も何度もチャンダを支払うことを心から願っています。その祝福のためにこそ、私たちのビジネスが発展しているので、私たちはチャンダを決して諦めないだろうと。次に、マリの宣教師は述べます。私たちは金銭的犠牲及びワクフェジディの重要性とその目的について、会議でジャマートのラジオを通してプログラムを行った。彼は言います。その後、私たちがジャマートを訪問したとき、すべてのジャマートはそれぞれの能力に応じて、金銭的な犠牲として何かを提供しました。ある新参者は次のように教えました。つまり、私がチャンダの主張について聞いたとき、私は自分がアッラーの道にかけて与えるための現金を何も持っていませんでした。したがって私は自分も必ずジャマート・アハマディアに何かを提供し、他の人々より後ろにならないことを決定しました。彼は言います。私は森へ出かけていき、乾いた古い木をたくさん集め、それからそこでそれらの木から石炭を作った。そしてその後、それを自分の村に運んできました。そしてジャマートの代表団が訪問したとき、彼は20袋の石炭をチャンダーとして提供しました。その貧しい人は自分ができる限りに従って提供しましたが、とにかく彼によればそれは5万フランクでした。そしてまた彼は言います。今、私は自分が金銭的な犠牲に参加することができたのを非常に嬉しく思っていると。ポーランドのある紳士は次のように書いています。年末にムラビさんがワクフェジャディードのチャンダについて主張したとき、私は約100ザルティを持っていました。これはポーランドの通貨です。彼は言います。当日はアカディアンの年次総会が行われた26日でした。彼は私のスピーチを聴取する予定もあったが、モバイルパッケージがなくなりそうでしたので、どうやってスピーチを聴取することができるか、彼は自分がそれも必ず聴取したかったと語っています。彼は言います。とにかく私は20ザルティのパッケージを購入し、そして1人当たり28ザルティとして、私は自分自身、妻と息子のワクフェジャディのチャンダを支払った。そして私たちは残りの日々に何も買い物せず、家にあるものだけで生計を立てることを決めました。しかし、もっとお金があればもっと与えることができたでしょうという願望も心の中に抱いていました。彼は言います。私たちが祈ったので、神は自分の恩寵をもたらした。彼は言います。私が12月28日に仕事から帰っているところでしたが、私に12ザルティの金額を返済しなければならない友達が、私が忘れてしまったので、今、あなたは家に来て、それを受け取ってくださいと言いました。彼は言います。私は家に帰ってから口座を調べてみたら、様々な方法によって1290ザルティの金額がどのように私の口座に入っていたかわからない。彼は言います。なぜならば、私が働いていた
工場が決して余分に支払わなかったからです。そしてまた彼は言います。このようにして私は1300ザルティを得ました。彼は言います。私はさらに300ザルティをチャンダとして支払った。彼は言います。その後、神よりのもう一つの恩寵が次のようにもたらされた。私の息子が働いている場所では、彼は10月か11月に1年に一度だけ給料が上がります。今年10月に彼はすでに給料が上がっていたのに、12月31日に彼の給料はさらに上がりました。彼は言います。このことによって私たちの信仰も強まったのだと。タンザニアのシアンガ地域のあるジャマートで信参者たちが徐々にジャマートのシステムに入っています。そこのモアッリムは述べます。ラマザンさんという人は去年中世の誓いを立てました。彼は自分の能力に応じてタハリケ・ジャディッドとワクフェ・ジャディッドのチャンダを約束しました。年度が終わる前に彼はその約束の2倍を支払いました。同様に別の機会に彼はまた自分の家族に代わって一軒の土地もジャマートに寄付しました。彼が住んでいる村の他の人々にとってこれが非常に驚くべきことでした。一部の人々はからかいながらこの人がそのように慌てて宗教のために自分の財産を破壊するだろうと彼について言いました。しかし彼は自分がジャマート・アハマディヤに参加した後、実際に金銭的犠牲の重要性とその意味を理解したのだということをモアリムに教えました。彼は述べます。彼がアッラーの道にかけて犠牲を払い始めて以来、その仕事が非常に祝福されたのです。つまり彼の仕事が祝福された。人々が何を言うかにかかわらず、実際、今年の間彼は異なった場所でさらなる物件を購入し、2つの家を建てることもできたのです。このすべてがアッラーの道にかけて犠牲を払い、一軒の土地をジャマートに寄付したことの祝福によるものです。次に、シエラレオネでの信参者たちがどのようにして信仰心と忠誠において前進しているかについての実例です。そこのポートロコ地域の宣教師であるジブリルさんは述べます。ある信参者のジャマートにワクフェジャディに関して主張しました。新しく設立されたジャマートであり、信参者たちのジャマートです。その間に目の見えない年配の女性が一人の子供に支えながら私のところにやってきて、自分が何も約束していないが、2000レオネのこの金額をワクフェジャディのチャンダとして支払うために来たのだと言いました。地元の宣教師は、あなた自身がどうしてわざわざ苦労してきたのですか？私を呼んだならば、私自身があなたのところに行ったはずだと言いました。そこで彼女はこう答えました。彼女は貧しくて、見たところで無学ですが、この老人の女性の答えを聞いてください。彼女はこう言いました。まず第一に、私はわずかの金額を与えるために来たのです。そのためにどうしてあなたを家に呼ぶべきですか？私はすべてのご褒美を自分でもらいたいので、自ら歩いてきたのだと。コートジボワールのサンペドロ地域の宣教師は述べます。ジャマートのメンバーであるクーリバリさんは、ラマダン月の間に私に電話をかけて、ワクフェジャディードのチャンダについて尋ね、ラマダンの間にチャンダを支払ったり、それを追加したりしなければならないですかと尋ねました。そこで私はラマダン中における聖預言者なラビにハズラトマシーヘ・マウドの模範がアッラーの道にかけてできるだけ多く費やすことであったと彼に言って、その重要性について説明しました。そしてまたワクフェジャディとタハリケジャディのチャンダについても、それがどのようにしてイスラムの布教に関する仕事に費やされているかについて彼に説明しました。そしてそれが義務付けられたものではないが、
ラマダンの間、自分の能力に応じてできるだけ多く金銭的な犠牲の主張に関与するべきだと彼に説明しました。とにかくそこですでに毎月2万フランクをチャンダとして支払っていた彼は、将来ラマダン月の間だけでなく、むしろ自分がすでに支払っている必須のチャンダに加えて3万フランクの余分な金額を定期的に毎月払うことを約束しました。そして余分な金額を特にワクフェジャディとタハリカジャディのために支払い、そしてまた今年の終わりまでワクフェジャディのチャンダのためのこの余分な金額をさらに増やそうとすることも約束しました。彼は述べます。神の恩寵によって彼はラマダン以来、今まで毎月の初期に自ら気を配って必須のチャンダの支払いをしています。イスラムの布教のことにおける費用に言及されたが、ここでこれに関しても説明します。アッラーの恩寵によって去年ジャマートが187のモスクを建てることができた。それらに加えて105のモスクがアフリカで建設中です。同様に144のミッションハウスが設立された。それらのほとんどがアフリカにあります。そしてまた45の建設中のミッションハウスもあります。その他、私たちがすぐにミッションハウスを建てられない場所では建物を借ります。アフリカの国々ではミッションハウスまたはムラビハウスとして731軒の建物を借りています。その他、アジアの国々でもまた632軒のミッションハウスを借りています。とにかく私が説明したいのは、ワクフェジャディードのチャンダのほとんどがアフリカの国々に費やされています。モスクの建設に関しては、この仕事もそれほど簡単にできるわけではありません。どこでも反対者たちからの反抗に直面しなければなりません。しかし、ジャマートはアッラーのためにこれらのすべての仕事を行っています。そしてまた、ジャマートの発展についての神よりの約束もあるので、神よりの特別な助けも常についています。今後、キンシャサでの一つの出来事について説明します。そこの宣教師は述べます。ここのバンドロ地域のある場所に2年前にジャマートが設立されました。モスクが建設中ですが、そこのスンニ派のイスラム教徒たちがアハマディたちに危害を加えたり、私たちに対して政府機関で苦情を提出したりするために全力を尽くしていたのです。すべての策略が失敗した後、彼らは殺害の脅迫さえし始めました。とにかく反対者たちは決して成功しなかったが、その一方でモスクの建設は続きました。そこで建設工事を監督していた一人のアハマディは次のように語った。つまり、モスクが建設中の時、ある日、そこの大学のキリスト教徒である教授が私たちにやってきて、モスクの建設において私たちを手伝い始めた。したがって、彼は遠くから砂を運んでいるアハマディたちと一緒になって砂を積んだ手押し車や一輪車も引っ張っていました。一方では反対者たちが自分の役割を果たしていますが、他方では神が他人を通しても仕事を遂行させるのです。善良な性質の人々がこのようにやってくることもあります。次にカメルーンでの出来事です。そこのブワダセニジにはイスラム教徒が過半数を占めています。これはドワラという都市の区域です。報告によれば、そこで2年前にジャマートが設立された。モスクを建設し始めたとき、地元の管理者からモスクの作業をやめるようにとの手紙が届きました。ジャマートは作業をやめた。調べた結果、イスラム教徒の一団が知事と
他の関係機関にジャマートがテロリストグループであり、イスラム教とは何の関係もないので、彼らはモスクを建ててはいけないと述べた手紙を書いたことが分かりました。このプロパガンダはイスラム諸国に属し、彼らのモルビたちがそこに行ってそれを行うのです。とにかく、それから彼らも手紙を書き、そして自分でも祈ることに従事し、連絡なども取りました。彼は言います。1ヶ月後、管理者は私たちを彼のオフィスに呼び、そしてまた様々な組織の首長たちや主任イマームやイスラム教徒である他の人々も呼びました。管理者はあるレポートを読み上げ始め、そしてイスラム教徒からの苦情に対して止められた作業に関して彼はこう言いました。つまり私がそれを止めたのですが、私たちはカメルーンのさまざまな地域からレポートを送ってもらったのです。ジャマート・アハマディヤは200カ国以上で活動している国際的なジャマートであります。カメルーンでもまた過去15年にわたって活動しています。それはまたカメルーンの多くの場所でモスクも建てています。とにかく彼らがこのようにして宗教的な奉仕をしていると言いました。そしてそれに加えて彼はまた福祉的な活動について説明してこう言いました。彼らが多くの地域で澄んだ水のための井戸を掘削したり、ポンプを設置したりしている。これらの人々は孤児たちを育てており、教育の分野で学生たちを助けています。同様に、このジャマートは常にテロリスト組織に反対していると。それから彼はこう言いました。ジャマートは平和と寛容を教え、刀でのジェハードではなく、むしろペンでのジェハードを宣言していると。彼はこれらのすべてのことをそれらの人々に話し、そしてまたこう言いました。偉大なイスラム教徒たち、つまり王たちや他の人々が彼らの集会に参加しています。したがって、彼らのモスクを止める理由は何もありません。彼らはここでもモスクを建てることができると。報告によれば、彼がレポートを読み終えたとき、そこにいたその地域のイスラム教徒のリーダーたちのすべてが立ち上がってこう言いました。これらの人々が不信者であり、私たちは彼らを不信者とみなしています。そして、あなたたちがそのレポートを作成するには、私たちに相談しなかったので、私たちはそれに同意しないと。とにかく、管理者は腹を立てて彼らに向かって、私が自分の仕事を知っているので、あなたたちはここを去っていってくださいと言った。とにかく、それらの人々は沈黙した。そして彼はジャマートに向かって、あなたたちはモスクを建設してくださいと言いました。ジャマート・アハマディヤの善なる方針によってもたらされた効果は、すべての献鉄な人にジャマートを称賛することを強いるのです。アッラの喜びを求めて仕事をするとき、アッラはヘルパーの軍勢も送り、彼自身が反対者たちよりの障害を取り除いてくれるのです。神の恩寵がどのようにして増えるかについての一つの出来事を説明します。ガーナのアッパーウェスト地域からのレポートによれば、そこで説教によって60以上の中世の制約が行われた。その村にジャマートの泥レンガで建てられた小さなモスクがありました。ヒアハマディアのイスラム教徒たちは、私たちの成功を見て、私たちのモスクの真正面にコンクリートの美しいモスクを建設しました。そしてそのモスクを通して、私たちの信参者を彼らの方に引き寄せようとしましたので、何人かの弱い信参者が彼らに言ったこともあります。後ほど、ジャマートがそこにも立派で大きなモスクを建てました。今、
紙の恩寵によって私たち自身のメンバーたちがそのモスクに来ているだけでなく、彼らに加えて多くの非アハマディアの人々もそこに来始め、私たちのモスクが礼拝者たちでいっぱいになっています。そしてそれらの人々のモスクが空っぽになり始め、またはそこには非常に少数の人がいるのです。神の恩寵によってそこで信参者たちの教育と訓練のクラスが毎日行われており、その結果、ジャマートがますます発展し増えています。神の恩寵を含む多くの出来事があります。神の約束は真実であり、彼はハズラト・マシーヘ・マウドになされた自分の約束を履行しています。彼は見えない方法によって助けており、そして助け続けるだろう。インシャラ。彼は私たちが彼の喜びを得ようとして彼の道にかけて費やすことができる機会を私たちに与えるのです。神は私たちが神の恩寵を吸収することができるのを助けてくださいますように。今、私はいつものように去年、つまり2021年度のワクフェジャディードの簡潔なレポートを提示します。今年1月から2022年度の新しい年が始まっています。過去1年のレポートは次の通りです。神のおかげにより64年目として過ぎ去ったこの1年間でジャマートによってワクフェジャディードにおける犠牲は1120万ポンドでした。これは去年の犠牲に比べて74万2000ポンド多いです。世界の経済状況を見れば、これはアッラーの偉大な恩寵です。今年も全体的なコレクションにおいて、イギリスのジャマートが1位です。パキスタンの通貨が下落したので、彼らのポジションは非常に下がってしまったのですが、それにもかかわらず、彼らは自分の能力に応じて多くの犠牲を払っています。とにかく、ポジションの面では、英国はナンバーワンです。その次はドイツです。そして神のおかげで、今年、イギリスはとても素晴らしい犠牲を払ったので、ドイツと英国の間にかなりの差があります。それから3番目はカナダで、それからアメリカ、それからインド、次にはオーストラリア、それからインドネシアであり、中東の一つのジャマートであり、ガーナであり、ベルギーであります。一人当たりの支払いによれば、アメリカは1位で、それからスイス、それからイギリスです。アフリカ諸国の中で全体的なコレクションによって際立つジャマートの中でガーナは1位です。次にモリシャス、それからナイジェリア、その後ブルキナファソ、それからタンザニア、次にシエラレオネ、次にリベリア、次にガンビア、その後ウガンダ、最後の10位はベニンです。神の恩寵によって彼らの参加者の数も140万5千人です。全体的なコレクションにおけるイギリスのトップ10の大きなジャマートのポジションは次の通りです。イスラマバードは1位で、ファランハムは2位、次にウースターパーク、次に南チェム、次にアルタシャート、次に南ベルミンガム、次にワルサール、次にジェリンガム、ギルフォードとヨールです。全体的なコレクションにおけるトップ5の地域の中で、1位はベトルフォトゥ地域、2位はイスラマバード、次にファザルマスク、それからベトルエハサン、その後ミッドランドです。ダフタル・アトファルにおけるトップ10のジャマートの中で、イスラマバードは1位、アルタルシャートは2位、その後ファランハム、ロイハンプトン、それからギルフォード、イユール、ミッチェンパーク、ベトルフォトゥ、ワルサルと西バーミンガムです。コレクションの観点からドイツのトップ5の地元のアマラットの中で、ハンブルグは1位、それからフランクフォート、その後
Gross-Gerau, Sorekara, Wiesbaden, Sugini, Detzenbach, this. Correction no content kara topuju no jamat no ristva konotori des. Roider mark wa namba vandes, Sorekara, Noes, Sorekara, Roidersheim, Sugini Mehdiabad, Friedberg, Henau, Floresheim, Frankenthal, Koblenz, to Nidades. Daftar Atfal no Nakade no Top Go no Chi Kiwa Konoyoni Arimas. Ichi Iwa Hamburg de Sonosugini, Hessen Southwest, Townsend, Hessen Mette, Rhinelandsfall des. Canada no Amarat no Nakade, Von wa Ichi des, Sugini Calgary, Sorekara Peace Village, Sorekara Vancouver, Sorekara Nishi Brampton des. Canada no topuju no okina jamaat deva Hadika Ahmad wa number 1 des. Sugini Nishi Milton, Bradford, Durham, Higashi Milton, Regina, Nishi Ottawa, Winnipeg, Hamilton Mountain to Abbotsford des. दफ्तर अतफाल नोनाका दे किवदात्सु अमारत देवा इची इवा वोन सोरेकारा पीस विलेज सोरेकारा कैलगरी निशी टोरंटो निशी ब्राम्पटन देश दफ्तर अतफाल नोनाका दे किवदात्सु जमात देवा इची इवा हदीका अहमद सुगिनी ब्रैडफोर्ड दुरहम लंदन निशी मिर्टन देश Correction no kanten kara America no topuju no jamatwa Maryland, Los Angeles, Detroit, Silicon Valley, Boston, Austin, Phoenix, Syracuse, Las Vegas to Fitchburg des. Daftar atfal ni okeru topuju no jamatwa Maryland, Los Angeles, Seattle, Orlando, Austin, Silicon Valley, Phoenix, Fitchburg, Las Vegas to Rhine des. Otonano Chandano Mende Pakistan no Topusan no Jamaat Deva Dai Ichi Lahore Sugini Rabwa Sugini Karachi des. Sochte Chiku no position wa Sugino Tori des. Islamabad wa Ichi des Sugini Faisalabad Gujarat Gujranwala Sargodha Multan Umarkot Hyderabad Mirpur Khas Dera Ghazi Khan des. Zentai Tekina correction no kanten kara Topuju no Jamaatwa इस्लामाबाद तो डिफेंस लाहौर टाउनशिप लाहौर क्लिफ्टन कराची दारुज़िक्र लाहौर मोदेरू टाउन लाहौर गुरशन इकबाल कराची समानाबाद लाहौर अजीज़ाबाद कराची तो अल्लामा इकबाल टाउन लाहौर देश दफ्तर अतवाल नो पाकिस्तान नो तोपसान नो ओकी न जमात देवा दाई इची लाहौर दाई नी कराची दाई सन रबुआ देश दफ्तर अतफाल नी ओकेरुची कुनो ची इवा सुगिनो तोरी देस इची इवा इस्लामाबाद सुगिनी सियालकोट रावलपिंडी सरगोदा फैसलाबाद गुजरात हैदराबाद मीरपुर खास उमरकोट तो नरोवाल देस नमी हजूरता दोरियोको नसारेता जमात व ड्रिग रोड कराची मुगलपुरा लाहौर गुजरांवाला शी बैतुल फजल फैसलाबाद पेशावर शी दिल्ली गेट लाहौर कोतड़ी आज़ाद कश्मीर ननकाना साहिब इन दोनों तोपुजू नोशू देवा केरला जम्मू कश्मीर तमिलनाडु तेलंगाना कर्नाटका ओडिशा पंजाब निशी बंगाल देरी महाराष्ट्र देश कुरेक्शन नो कांतेंकारा नो तोपुजू नो जमात देवा हैदराबाद व इचीईदे सुगिनी कादियान सुगिनी केरोलाई सुगिनी पाथापरियाम कोयम्बतौर बेंगलोर कलकत्ता कालीकट ऋषिनगर मेला पालियाम देश ऑस्ट्रेलिया नो तोपुजू नो जमात व मेलबोर्न लांगवारिन कैसल हिल मार्सडन पार्क मिनामी एडारेड मेलबोर्न बेरविक पर्थ पेनरिथ निशी एडालेटो हिगाशी लोगान देश ओतोनानी योकेरू ऑस्ट्रेलिया नो जमातवा मेलबोर्न लांगवारिन कासल हिल मार्सडन पार्क मिनामी एडालेट मेलबोर्न बेरविक पेर्थ पेनरिथ निशी एडालेट ब्लैक टाउन तो कैम्बरा देश दफ्तर अतफाल नो नाका दे ऑस्ट्रेलिया नो जमातवा मेलबोर्न लांगवारिन निशी एडालेट मेलबोर्न बेरविक हिगाशी लोगान पर्थ कासल हिल हिगाशी मेलबोर्न माउंट ड्रोएट पेनरिथ तो चू ओ ब्रिस्बेन देश
これは彼らのポジションです。神はすべての犠牲者の富と生命を限りなく祝福してくださいますように。الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله